こんにちは、りょうです。動画のご視聴いただき誠にありがとうございます。今日はユニクロ U マストバイアイテムはこいつだと題して、今期のユニクロ U で買ったものを皆様に紹介していきたいと思います。今期もねユニクロ U 立ち上がってもうだいぶ経って今更の動画になるんですけれども、YouTube、Instagram の方でね連日買ってよかった何千とかねこいつは使えるみたいな情報が今ね飛び交ってて逆に分かんなくなっちゃってる方いると思うんですけれども、そんな方にね、こういった使えるなと思ったものを1点だけね1点に絞って、紹介していきたいと思います。僕ユニクロとユニクロ U に関しては結構ね昔から買ってて失敗してるもの多いんですけれども、なので、最近はあんまりそういった経歴もあって買ってなかったんですね。どうせ使わないなとかね、あのアウターとかも良さそうだなと思って1万円台ぐらいのものを手出してみたりとかしたんですけれども、なんか違うなみたいなものもやっぱり多いわけですよ。ちょっと最近敬遠してたんですけれども、最近出た、いいアイテムがね手に入ったので、それを皆様に紹介していきたいと思います。それでは動画スタート。最近ね、秋冬になってから購買意欲がなんかボーンと上がっちゃってね爆買いしてるんですけれども、特にねオーラリーを買い漁っております。まあ僕のチャンネル見てくださってる方はね、またこいつオーラリーを買ってるよって思ってる方すごく多いと思うんですけれども、そうなんですよね。なんかもう空を見上げて雲を見るだけで雲がオーラリーという文字の形に見えてくるぐらい結構末期になってきてるんですけれども、もちろんね他の、ブランドとか、ユニクロとかね全然チェックしています。で今期のユニクロをあのバーッと見たんですけれども、まあ、僕の、ね、失敗談も含めて、まあ、コート類とかシャツとかはね結構失敗してきたのでまず除外しています。でパンツも、割とこう難しいシルエットサイズ感がね多くてどうしてもボテッとやぼったく見えるようなものの、サイジングが、僕にとってはねパンツは多いのでそれも外してます。で狙うとしたらやっぱり秋冬のニットカーディガン、この辺はですねやっぱりユニクロさんならではの、作りでとってもねクオリティが高くてコスパがいい、そういうものがねラインナップとして揃ってますので、これはいいと思ったものを皆様に今日ね紹介したいと思います。それがですねこいつです。カーディガンですね。プレミアムリブ V ネックカーディガンの長袖、こちらカラーはグレーですね。ウェブ限定の XXL という一番大きいサイズを購入いたしました。店頭には、このサイズは並んでなくて、店頭にいた時に試着したんですけれども、あなんか良さそうだなと思ったんですが、サイズがねちょっとだけちっちゃかったんですね。特に丈が短くて、この襟のところもね結構浅い作りになってるので、どうしてもこう丈が短いと上にギュッと詰まったような印象になってしまうのが嫌で、もうちょっとねこうガバッと羽織れて楽に使えるカーディガンが欲しかったので、サイズをね2つ上げてきています。結構ねこれ作りがしっかりとした厚手のものになっていまして、真冬とかでもね重宝してくれると思います。でユニクロだとよくねメリノ、ウールでしたっけ、あちらのちょっと薄手のタイプのが結構人気だと思うんですけども、あれはねまあ買っておくとこう気軽に羽織れて、で持ち運びも良くてっていうのですごい人気なのが分かるんですけれども、やっぱりもう華奢ですし、なんか体のラインに結構反っちゃうのが苦手なので、こちらの厚手のものでしっかり体を大きくして見せようというの魂胆でこのサイズを選んでいます。ちょっとこのシャツに合うか分からないんですけれども、はい着てみるとこんな感じです。めちゃくちゃいいですね。これで4990円なんですよ。5000円を切ってて、このコスパ。今日がね結構暑いっていうこともあるんですけれども、結構今ね暑いです。なんで真冬のね寒い時でもコートの下とかでは、すごい活躍してくれるんじゃないでしょうか。これで4990円でこのコスパだったらね、やっぱりカーディガン探してる方は1回手に取ってみてもいいんじゃないでしょうかね。でなんでかっていうと、やっぱカーディガン毛玉になったりとか劣化していくのが皆さん嫌だっていう声を聞くんですよね。カーディガンってやっぱり擦れる、この辺擦れるじゃないですか。なんでここがボサボサってなったりとかするのが嫌で、高いものをねなかなか買えないという敬遠してる方多いと思うんですよ。そういった時にはねこの色味とサイジングが、バッチリ合えば、
このユニクロ U のね、このカーディガンめちゃくちゃいいと思います。でカラーがですね、こちらはグレーなんですけれども、あとブラックと、ダークブラウンだったかな、があと2色あります。で黒のカーディガンも結構使えるんですけれども、まあ、黒ってね割とこう上に羽織っちゃうとなんか淡白になりやすいので、あえてこのグレーとかでね薄い色を持ってきて、コーディネートを楽しんでみようかなと思って今回グレー買いました。でグレーをね失敗すると本当に制服みたいな、そう高校生の制服みたいな感じになりやすいので、その辺はねコーディネートするときに色味のバランスとかは気をつけないといけないかなと思っています。これを使ったスナップちょっとね軽くコーディネートを組んでみました。まだね冬じゃないので暑いのでコートのとのレイヤードとかはできなかったんですけれども、秋口ぐらいにこれをね軽く羽織るぐらいのね感じのコーディネートを組んでみたので、ぜひ参考にしてみてください。それではまずはスタイル1のコーディネート、オーラリーの T シャツとオーラリーのブラウンデニムで合わせてみました。アーウェイの色調がポイントです。ここにねグレーのカーディガンがマッチしてますね。ユニクロ U のルックだと、パンツ下は白で合わせたりとかしてるんですけれども、そういうね色の使い方も見てて楽しいので真似してみました。はい、とってもいい感じです。次はスタイル2番、コモリのベルテッドデニムにグラフペーパーのバスクシャツをタックインしたクリーンなスタイルですね。これは春先によくやっていたバランス感なんですけれども、そこにこのグレーのユニクロのカーディガンが非常によく合います。色味にコントラストがすごくついてるわけではないので、誰にでも取り入れやすいコーディネートかと思います。前のボタンを止めてこのボーダーをチラ見せするのも良さそうですね。最後のスタイル3番はバイナルアーカイブのワッフルのポロシャツにアプレッセの血のトラウザーを合わせて少し男っぽく仕上げてみました。ユニクロの白いシャツ、これをですねだいたい約2センチぐらい出すのがポイントです。足元スニーカーだとカジュアルになりすぎるので、ジャランスリウェアのローファーを今回は履いております。いかがだったでしょうか。まだね全然暑い日が続いておりますので、出番はないと思うんですけれども、今の段階で買ってちょっと失敗するのは怖いなと思っている方は、1ヶ月後ぐらい、まあ、ちょっと寒くなってきた時ぐらいにね自分の服と合わせて見てみるのがいいんじゃないでしょうか。そしたらね結構失敗も少なくなると思いますし、その間にいろいろこう比較もできるので、でこれはですねウェブで買ったんですけれども、ウェブにしかないサイズですので、ユニクロのアプリもしくはユニクロのウェブでちょっと見てみてください。頼んでから結構すぐ来ます。次の日1日から2日後ぐらいには、届くんですけれども、その届くところもユニクロの店頭とコンビニと自宅配送、自分の好きなところで受け取れるので結構便利です。なのでユニクロの、アプリ落としてねぜひ見てみてください。とってもいいです。今日はですねユニクロ U のベストバイ厳選一点ということで紹介させていただいたんですけれども、参考になりましたでしょうか。もしね参考になった方はぜひ高評価チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。ということで今日の動画はこれで終わり。さよなら。